新生活のスタートとともに新しい家へと引っ越してきたとある男性。新居の部屋を一つずつ確かめながら地下室へ続くドアを開けた時、彼は思いがけない存在を目の当たりにします。なんと一匹の犬が地下室へ降りるための階段へ鎖でつながれていたのです。短い耳と筋肉質な体つきを持つピットブルと呼ばれる犬種でした。ピットブルが一体いつからそこにいるのか、彼には見当もつきません。男性は近隣で動物保護を手掛ける団体へ電話をかけ助けを求めました。団体のスタッフを務めるナタリー・トムソンさんは一刻を争う事態に大急ぎで男性のもとへ駆けつけました。ライトを持って地下室を確かめてみると、そのピットブルは尻尾を激しく振り回しながらナタリーさんを見上げてきます。そして大はしゃぎで飛び跳ね始めました。あまりに勢いが良いのでつながれた首輪で首を絞めてしまいそうなほどです。しかし鎖を外そうとするナタリーさんの意図を察するとすぐに動きを止めました。それでも自由になれる喜びから尻尾を振るのは止められません。散歩用のリードがつけられ家の外へ出たところでピットブルは嬉しくてたまらないという気持ちを爆発させました。大きく跳ね回りナタリーさんや他の団体スタッフにじゃれつきます。抱っこされるのも撫で回されるのも嬉しくて仕方がないようです。その飛び跳ねる様子から温めるとぴょんぴょん飛び跳ねる豆にちなみジャンピングビーンという名前が付けられました。スタッフたちが地下室を確かめてみると、そこにはたくさんのゴミが散乱しています。以前この家に不法に住み着いていたホームレスが置いていったもののようです。しかしホームレスとジャンピングビーンに関係性があったのかは定かではありません。確かなのはこの家を購入した男性が地下室を確かめるのが遅ければジャンピングビーンは命を落としていた可能性があるということです。地下室にはゴミこそたくさんあったものの水も餌も見つかりませんでした。タイミング次第では地下室の暗闇の中でジャンピングビーンは静かに息を引き取っていたかもしれません。幸いなことにナタリーさんたちに救助された後、ジャンピングビーンはスタッフたちから愛情をたっぷりもらい幸せに過ごしています。とても愛嬌たっぷりで人懐っこいジャンピングビーンは今後団体で新たな家族探しを始める予定です。ジャンピングビーンはもう二度と薄暗い地下室に取り残されることなく幸せに向かって突き進んでいくことでしょう。ご視聴いただきありがとうございました。評価とコメントをお待ちしています。